はい。こんにちは、アブラミッチョなんです。うわーす。はい、今日はね、お昼ご飯のねレビュー久しぶりに撮りたいと思います。今日もね、治療所で事務処理なんで家帰らないでね、こちらで食べるんですけども、今ね買ってきました、ワークマンの、トートバッグでね、弁当を入れて買ってきました。今日食べるのはラーメンフルセットです。食べるラーメンはこれです。ドン！塩原水の塩ラーメン、金霊さんの、冷凍食品です。これはね、水を入れないタイプ、鍋に入れてね、そのまま火にかけたらいいよっていうタイプなんですが、私の職場はね、ガス来てません、火が使えません。ですから一か八か電子レンジで作ってみますね。塩原水ね、昔ねちょっと通ってた時代があって、つけ麺のね出汁とかすごい好きだったんですよ。まあ塩ラーメン、どんなもんかねちょっと試してみたいと思って買ってみました。お値段は298円でした。で、それに合わせるのが大食いだな、ドーン、唐揚げ弁当です。まあだからラーメンライスの唐揚げ付きと思ってください。合わせて食べていきたいと思います。じゃあ早速ラーメン作ってみましょう。よし、はい、じゃあ行ってみましょう。今日はねこれ、袋麺作るときに使ってましたね、100均のラーメン鍋、これで作りたいと思います。深さはないんですが、そこの面積が広いんでね、このままズボッと入るんじゃないかなと思います。ででん、はい、これ下半分がね全部スープですね。うん、全然入りますね。 OK です。6分30秒、グツグツいってきたら仕上がりということなんで、とりあえずね、どうしようかな、7分ぐらいかけて様子見たいと思います。今日で7分、よいしょ。じゃあね、これ蓋をして、7分ぐらいかな、行ってみましょう。よっと、レッツゴー。はい、あんまり時間もないんでね、弁当食べ始めましょうかね。唐揚げ弁当ゆず醤油付き398円。実はね、いつもこれのね、大盛り版買うんですよ。唐揚げが 1.5 倍ぐらい入って、ご飯ももっと入ってで、4キュッパなんですけどね、いつもそれを買ってるんですけど、今日はそれが売り切れちゃっててね、ノーマルサイズになりました。まあまあラーメン食べるからそれでいいんですけどね、食べ過ぎですよ、大盛り唐揚げ弁当とラーメン1人前食ってたらね。僕はもうね、唐揚げに、チンして食べた方がうまいのかもしれないけど、もう、レンジ今使ってるんでね、今日はもうこのままいっちゃいましょう。ずっとかけちゃって、もうね全部かけちゃいます。よし、よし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 と、よし。本当はねこんなのかけちゃダメなんだけど、唐揚げにねほんのちょっと塩をね、かけます。よし、じゃあいただきます、ね。唐揚げ弁当っていうのはやっぱりそのいつの時代いくつになってもいいですね、楽しいというか、ワクワクしますね。じゃあまずこの辺からいってみましょうね。うん、うん、うまい。唐揚げやっぱうまいな。昔こうやって2リッターのペットボトルを直接飲んでましたら、クラスメートに言われたことがあるんですけど、お前は顔がでかいから
500ミリのペットボトル飲んでるように見えるようだって、ひどい話でしょ。まあいいんですけどね。この皮の部分がうまいですよね。こうグッと噛み締めると、あの美味しい甘い脂がジュッと出てくるとこね。ここすごいな。なんかだいぶなくなってきましたね。ラーメンだけ。最後ご飯欲しいね。麺なくなってスープだけになったらね。ちょっとご飯残しとこうかな。この配分で食べていくとご飯残んないね。あ、終わった。ちゅうことで、あと2分半待たねばならんので食べ進めたいと思います。なくなっちゃうなこれ。まだ本当に麺の中心が全然凍ってました。ほぐれてませんでしたね。最近めっきり秋らしくなって、朝とか夜とかね、あの帰りのバイク、カブが結構寒いんでね、こんなデニムの、なんて言うんだろう、ジージャンじゃないな、ジャケットっていうのかな、もう引っ張り出して着ております。これね、驚くなかれ、もう多分ですけどね、25年とか30年着てますよこれ。恐ろしい。自分で買った服じゃないです。まだね、お袋が服を買ってくれてた時代に買ってくれたもんだと思うんでね、あの自分で買ったのかな、ちょっとわかんないですけどね。まあまあ気に入っては着てます。気使わずに着れますし、丈夫ですしね。汚れてもザブザブ洗えるしってんで、本当に真冬はこんなん着れないですけどね、今の季節はちょうどいいですね。僕は大学出るまで服はね、お袋が買ってきてくれたものを黙って着るという流儀でやっておりましたので、おしゃれあんま興味なかったんですね。おしゃれというかファッション、何でもいいや着れればぐらいの勢いでした。できたかな。できました。じゃあちょっと唐揚げ弁当一旦置いてね、これ見てみましょうかね。よし、じゃあね、なんかちょっとこういう入れ物に来るとありがたみが薄れますけどね、じゃあオープンしてみましょう。パカッ。おー、いいじゃないですか、いいじゃないですか。なんかちょっとゆずっぽいの見えますしね。緑のもの、赤いもの、黄色いもの、いろいろ見えます。カラフルですね。スープが結構澄んでて綺麗ですね。これちゃんとほぐれてるかっていうと、もうバッチリですね。柔らかくなっております。298円ラーメンとしては結構いいんじゃないでしょうか。じゃあ何はともあれね、ちょっとスープをね味わってみましょう。いただきます。あー、なんかいい出汁の香りがするな。これ結構再現できてるような気がしますよ。柚子すっげー効いてます。角切りの柚子も効いてます。これいいんじゃないですかね。これ割と好きな味です。じゃあね、麺をいってみましょうかね。柚子の、柚子とかかけらが絡まるようにして。落ちちゃったかな。じゃあいきます。塩原水かもしれないな、これ。上品な塩ラーメンって感じですね。美味しいですよ。まあ偉そうな言い方すればありですね、これは。あ、柚子効いてるな。チャーシューいってみましょうかね。まあさすがにちょっとこう薄いんですけど、そこそこ大きさがあるチャーシュー1枚いきます。ああ、いいですね。
ね、安いラーメンだとたまにね、噛んだ時に豚の臭みが出るチャーシューがね、あることがあるんですけどね、これはそんなことなかったですね。うん、ごちそうさまでした。美味しかったです。はい、脂身長男のラーメン唐揚げセット、これにて完食です。美味しかったです。お値段3キュッパーと、ね、2キュッパー、約700円、税抜きで約700円の一食となりました。大満足です。はい、まあそんなこんなで久々のねお昼ご飯レビューでした。まあ今後もね、なんかちょっとこう初めてのものを食べる時とかはね、いろいろまたご紹介していきたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。私非常に喜びます。それではまた。